権力とは国民の信頼で命、生活を守るものでなければいけないとか、国民負担を少なく見せようとする姿勢は、これから負担をお願いする国民の皆様に対して誠実とは言えないのではないでしょうか、総理。立憲民主社民の横澤貴則でございます。どうぞよろしくお願いを申し上げます。冒頭先ほどですね、田名部委員の質問に関連してちょっと総理に質問いたします。実態解明ですが、森氏の調査対象になりうると総理も予算委員会でおっしゃってましたが、報道ではですね、森元総理に聴取をしたとの報道がありますが、これは事実かどうかお伺いします。報道等でさまざまな事柄が報じられていることは承知しておりますが、先ほど申し上げたように、党として、この関係者の政治責任を判断するために、聞き取り調査、追加の聞き取り調査を行っているさなかであります。今の時点で誰を対象に何を聞いたか、これについて明らかにするのは、聞き取り調査の実効性に関わる問題ですので、控えさせていただきます。答えませんでした。次にもう一点聞きます。二階衆議院議員がこの間、引退をご表明されました。この二階氏の処分は対象から外されるのか、それとも処分の対象になりうるのか、総理にまず確認をしたいと思います。今、関係者の政治責任を判断するために、追加の聞き取り調査を行っておりますが、その上で、政治責任の判断、処分等を考えてまいります。今の時点ではまだどのような処分、誰が対象になるか等も含めて、党として決まっているものではありません。はい、これも明確な答弁がありませんでした。それでは、生活の現場第一で今日は質問をさせていただきたいと考えます。地元の岩手県を回りまして、いろんな現場の声をいただいております。地方では人口減少に歯止めがかかりません。加速する少子化、並行する学校、熊、鹿、そしてイノシシの被害がどんどん増えていく。食料、エネルギーの多くを輸入に頼っている我が国、円安の影響が続き、物価は上がる。特に地方の生活の現場は待ったなしの状況であります。そんな中で、今、やはり政治への信頼が問われていると考えます。まず総理に政治姿勢についてお伺いしますが、権力とはやはり国民のやはり信頼、命、そして生活を奪うものではなくて、権力とは国民の信頼、そして命、生活を守るものでなければいけないと考えますが、総理のお考えを伺います。はい、権力というのは国民の皆さんから負託を受けているものでありますから、国民の皆さんの信頼、あるいは、命や暮らし、安心安全を守るために、使うものであると私も認識をいたします。答弁をいただきました。信頼を守るとの答弁でした。今残念ながらですね、政治へ対する信頼が大きく揺らぐことが全国で起こってしまっております。本来はこういうことをお聞きしたくないんですが、この政治への信頼、非常に大事ですので、質問させていただきます。大リーグでは大谷翔平選手、スキージャンプでは小林陵侑選手と、岩手県出身の選手が世界で活躍している一方で、自民党青年局の多様性過激パーティー、赤ベンツ、歌舞伎町不倫、岩手県選手の国会議員が県民の皆様の信頼を裏切る出来事が次々と出てきております。県民の皆様からも私のところに、何やってんだと、あれは何なんだという声を、憤りの声をいただいております。自民党トップとしてですね、なんで国民の皆様の信頼を失うようなことが、このように次々と起こってしまうのか、どう対応していくのか、総理のお考えをまず伺います。まずご指摘の一連の事案、事態につきましては、自民党としてこれは深刻に受け止めなければなりません。
真摯に反省をした上で、お詫びを申し上げた上で、国民の皆さんにの信頼回復に向けて、努力をしなければならない、このことを、強く感じております。事実を把握し説明する、これ当然重要なことでありますが、それと合わせて、政治責任について判断をし、そして再発防止に向けてどのように取り組むのか、これらを、全て進めることによって、信頼回復への道筋を考えていかなければならないと思います。私自身、自民党総裁としてご指摘の点を重く受け止め、お詫びを申し上げるとともに、先頭に立って努力をしたいと考えております。権力は必ず腐敗すると、ヨーロッパの歴史学者がおっしゃっております。政治の信頼回復の一番の特効薬、この国を立て直すには政権交代が必要だということを申し上げて、次の質問へ移ります。子ども子育て支援金について、まず総理に伺います。国民の負担額ですね、子ども子育て支援金の国民の負担額、我が党の石橋委員が予算委員会でも再三求めていたにもかかわらず、予算が成立した翌日に後出しじゃんけんのように公表されました。しかも負担額が450円であるかのような発表、実際には負担額は950円の試算にもあるにもかかわらず、国民負担を少なく見せようとする姿勢は、これから負担をお願いする国民の皆様に対して誠実とは言えないので、言えないのではないでしょうか。総理、いかがでしょうか。支援金についてのこう、保険制度ごとの詳細等については、従来から本格的に法案審議が始まる前にお示しするということを申し上げてきました。作業を行い、ご指摘のタイミングで発表をさせていただきました。そしてその支援金については、従来から申し上げておりますように、社会保険率のというメルクマールのもとに負担が増えないという説明をさせていただいております。そして、1人当たりのこの負担については500円弱である、1人平均の額は500円弱である、こういった説明を行っており、それの裏付けとなる資料を出させていただいたと、認識をしております。ぜひ詳細についても、これまでの政府の説明との整合性について確認をいただきたいと考えています。今総理から確認をいただきたいということで、人事確認をしてまいりたいと思います。お手元に資料を配っております。私も最近これ気づいたんですが、この政府の資料って都合の悪いことは目立たなく小さく書いてあるんですよ。で、今日は多くの国民の皆様がこうテレビでご覧になってますので、我々は国民目線でこのように分かりにくい資料を読み解いていかなければいけません。加藤大臣に伺います。この小さく書いてあるところを見ますとですね、共済組合加入保険者1人当たりの負担は950円、しかも労使で折半と小さく書いてあるので、これは事業主側にも950円負担してもらうということでいいのでしょうか。お答え願います。お答えを申し上げます。共済組合保険のところ、共済組合のところでありますが、被保険者1人当たり950円と表記させていただいたのは、これは労使折半後の数字でございますので、事業者の方にもご負担いただく金額の平均となります。労使で折半ということですから、やはり被保険者1人当たり950円の負担、そして、使用者側にも950円かかるということですね。さっき岸田総理が言った、あたかも450円という数字では、実態とはちょっとまた違うわけですよ。そして加藤大臣、これですね、それぞれの年収によっても負担金額がこれ増えたりしますね。これお答え願います。
お答えを申し上げます。今お答えを申し上げたこの950円、これはさまざまな被用者保険の中の共済組合のみを取り出すと、この被用者1人当たりの950円というのがありますが、これ所得によってどうかというご質問でございますが、所得が変われば被用者その方のお支払いいただく支援金の拠出額もそれは変わってまいります。所得が変われば変わってくるということなんで、所得が増えればやはり負担金も増えてくるということですね。それでは今特に地方の地元を回ってますと、中小小規模事業者の方からやはり社会保険料の負担が大きいとの声がやはりあるんです。ではこれ事業者側の例えば所得が増えてったりすれば社会保険料の負担も増えていくという理解でよろしいですか。加藤大臣、はい、加藤大臣、はい、子ども家庭庁熊木準備室長。大臣に聞いてますけど、すいません、若干ちょっと私の方で聞き取り違ったかもしれませんけれども、事業者も拠出をいたします。これは保険料も支援金も同様でございます。従いまして社会保険料が上がるという場合は事業主の方もより拠出されると思いますし、支援金が導入される場合は支援金についても事業主の方がお支払いになると、こういうことでございます。ただずっと申し上げてますように歳出改革を行いまして、その範囲内でこの支援金というものは導入するとしておりますので、この歳出改革の効果というものは事業主にも及ぶということでございます。歳出改革の話をしているんじゃなくて、この制度そのものの今議論をしているので、歳出改革はまた別の枠の議論であります。加藤大臣のこの間予算委員会成立した次の日ですね、加藤大臣の会見とともに、あたかも国民負担は先ほど岸田総理がおっしゃったように450円ですという報道が流れ、実際の負担が倍以上の、950円のケースも今あるということです。で、負担は少ないと過大広告のようなことが起きてしまう、加藤大臣、これらの負担を求める国民の皆様に対して、例えばですね、未来の国を担う子どもたちにも分かりやすくですね、誠実にお伝えするのが子どもの未来を担う大臣としての役割ではないでしょうか。加藤大臣、どうでしょうか。お答えを申し上げます。国民の皆様に誠実にお答えすべきというのは当然の使命だというふうに思ってございます。450円というのは国民の皆様でお一人当たりということで、表示をさせていただいたものでございます。これ国民健康保険という制度でいうと平均400円、また後期高齢者医療制度に加入されている方ですと平均350円と、医療保険制度ごとに違います。それをすべてこう鳴らして、国民お一人当たり、事業者の方も含めて国民お一人当たりという形にすると450円という数字になってまいります。今回新たに表示させていただいたのは制度ごとの拠出額ということになりまして、これを国民の一人当たりということのみならず被保険者一人当たりということも合わせて表記を分かりやすくさせていただいた次第でございます。以上後ほどの質問は午後に回らせていただきます。よろしくお願いします。